ここがアルテナの世界。でも夢の中で感じていたあの力はもう、一体この世界に何が起こっているというの。なになに？この邪悪な力、まさか。ようこそ青き星の眠り姫よ。お前はゾファ？そうともルーシア、久しいな。またその美しい姿を見ることができるとは。長い永劫とも思える時間を耐えた甲斐があったというものだ。なぜお前が。アルテナは何をしていたというの。アルテナさてどうしているのか、自分の目で確かめてみてはどうかな。できるものならばな。ゾファー、お前をこのままにしておくわけにはいかない。大地を司る竜の力よ、ルーシアの名のもとにゾファーを打ち破りなさい。どうかしたのかな、ルーシア。これはすでに四つの竜の力は封印させてもらった。あとはお前だけだ、ルーシア。こんなどうかね、ルーシア。今の気分は。その強大な魔法力も今のこの世界では使えまい。そうそう、お前はもう無力な人間と同じ存在に過ぎない。さてルシア、無事アルテナに会えるというのだがね。道中それなりの趣向は凝らしておいた。せいぜい楽しませてくれたまえ。待ちなさい、ゾファー。Thank you.
Yeah.
まだ。ルシア、うなされてるよ。かわいそうに。ルシア、私は一刻も早くアルテナに会わなければなりません。ゾーファーが…ゾーファーは恐ろしい存在です。完全に復活すればこの世界は滅びる。それだけは何としても止めなければ。だから私は…じゃあルーシアはこの世界を救うためにやってきたの？